日本 AV 女优红英莹今天来台湾担任艾滋防治大使，素有潮吹女王之称的她，因为生理期来身体不舒服，整场活动脸臭臭，讲话也有气无力，凉鞋里面还加穿袜子，性感形象荡然无存。潮吹女王今天变成月经女王。大家好，我是红英莹，舞台不行，谢谢。对不看 A 片的人来说，潮吹到底是什么？根据维基百科解释，潮吹是指女性在接近性高潮时排出可观数量清澈液体的现象。红英莹最高纪录是一次喷出700cc， 实在非常惊人。但这项绝技到底是不是真的呢？本当です。体質があるんで吹けない場合は仕方がないんで、どうしても潮吹きが欲しい場合は、なんて言ったらいいかな、カメラに映らないように何かの裏とかに。管を通したりして水を送り込んで、疑似潮吹きとかにします。红英莹今年27岁，她从18岁入行以来，总共拍过450部作品，所有工作都有职业伤害 ，AV 女优也不例外。一回の仕事がどうかな、30時間、40時間になることもあるんで、ね、そういう時はやっぱり体力的にも。いっぱいこう潮吹きが売りっていうのがあるから山ほど水を飲まされるんで、普通の水だけ飲んでると体の中のなんか成分とかが崩れたりするんで具合が悪くなったりします。ポカリとかスポーツドリンク飲んでればちょっとマシです。碍于电视尺度，大家无缘看到红英莹表演潮吹。但红英莹在做艾滋检测时，我们意外发现她不止水量多，血量也很多。壹电视黄德贵、刘怡采访报道。